者に力を。としても突破する。いや、まだまだ。領地を守れるだけの我が道を撃て。負けるわけにはいかん。覚悟あるな。負けるわけにはいかん。てよ
いたまえ。かの者の剣となれ。ここまで来てもこれで終わりだ。そうか。みなぎってきたぜ。我が敵を撃て。弟子たちの敵。我が敵を撃て。今度は容赦。
力に。リゴスのところまで。成長を実感します。